なんちゅってね。テンション高くいきましょう。もう一度二人行きつけの飲み屋で話したい。忘れたことなどないほどの熱い熱い思いを聞いてほしい。もしとのことならもういいと一度は心重ねたはずなのに冷たくされると話は嘘でもいいから笑ってほしい。今さら遅いと言われても高ぶる気持ちはあの人変わらない赤いまま付き合いきれないわがままも今は全て受け入れてみせるさ。最終列車が来ると言って朝まで語り合っていたのに同じに会うというのならせめて言えなくなるまでそこにいてほしい。繋いだ言葉はいらないわ。湿ったタバコの味は今までと違うから最後の煙を吐く前に長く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 私を抱きしめるしてほしい。な
しいもんだよ。言いたいこと言うて。ほんまにこれ言いたいんだ。